皆さんこんにちは、上野木隆一です。このシリーズでは、日本府の核都市を作るために必要なノウハウを紹介していきます。誰もが一度は、小説や漫画、イラスト、ゲームなどに登場しそうな架空の街を空想したことがあると思います。しかし、これらの空想を形にすることはとても難しいです。なぜなら、架空の街を作ろうとしても、自然と人、経済や政治など何をどこから考えればよいかわからないからです。また、海外在住の人からすると、日本の都市の構造を知ることはさらに難しくなります。このシリーズでは、日本府の核都市を作るために考えるべきことを解説します。解説は多言語で行い、海外の方の日本の街づくりの特徴を理解できるようにします。これは、シティーズスカイラインなどの都市開発ゲームはもちろん、鉄道模型や漫画、小説の構想など、手段を問わず、架空の街づくりを楽しみたい人にとってのヒントになるでしょう。ぜひ、この動画を見ながら一緒に街づくりを楽しみましょう。今回は、町と村の違いについて解説していきます。町と村なんて人口が違うだけじゃない、と思う方もいるかもしれません。でも実はそれだけじゃないんです。町と村、この違いをちゃんと理解しておくと、架空都市を作るときにすごく役に立ちます。作りたい都市が資源を作る村か、人や物が行き交う町なのかで、町づくりは大きく変わってきます。今回は町と村の違いを掘り下げながら、どうやって町づくりに活かせるか考えてみたいと思います。町と村の違い。村は食料などの資源を作る場所です。江戸時代の村では農業や漁業が中心で、米や野菜、魚など暮らしに必要な食料を生産していました。村の人たちはその土地にある自然の資源を生かしながら自給自足の生活を送っていたんです。一方、町は人や物が行き交う場所です。商業や工業が発展していて、物流や交流の拠点として機能していました。例えば、大阪は天下の台所と呼ばれて、全国から物資が集まり、それがまた各地に流れていく商業都市でした。ここで注目なのが、町と村では、政治的な扱いも全然違っていたことです。江戸時代には村方と町方という言葉がありました。村方では、農村な自治を認められ、村単位で年貢を取りまとめ、地元の問題を解決していました。一方、町方は町奉行が直接管理していて、商人や職人たちの経済活動をしっかり監視していました。税の仕組みも違っていて、村は米を、町はお金を納める形が基本だったんです。これを図にまとめると、こんな感じになります。町と村は役割だけでなく、暮らしや産業、政治の仕組みまで明確な違いがあったんですね。次は、町と村の具体例をさらに掘っていきましょう。町と村の具体例。それではまず、村について詳しく見ていきましょう。例として挙げたいのが、岐阜県の白川郷です。世界遺産にも登録されていて、独特の合掌造りの家が有名ですよね。急な屋根は豪雪に耐える設計で、積もった雪が自然と滑り落ちるようになっています。しかし実は、この急な屋根の下は、蚕を育てるための作業スペースとして活用されていたのをご存知ですか？白川郷は気候的に稲作が難しかったため、養蚕以外にも火薬の原料である塩硝の製造などが基幹産業となっています。合掌造りの優雅な見た目の家も、屋根裏では蚕を育て、床下では火薬の原料を作り、今では和紙を作っていたなんて驚きですよね。そして、白川郷で生産された質の高い絹織物や塩硝は、城下町である金沢をはじめ、大阪や京都でも売られました。村と町はそれぞれ役割が異なりますが、お互いが補完し合うことで地域全体が成り立っていたんですね。次は、町について詳しく見ていきましょう。次に例に挙げるのは、北陸地方にある金沢、加賀藩の城下町として栄えた、小京都とも呼ばれる美しい町です。金沢はもともと戦国時代に陣を中心とした町として発展しましたが、加賀藩の時代になると本格的な城下町として整備され、商業や文化が花開きました。城下町の特徴として、金沢では藩士や職人が暮らす区域が明確に分けられ、町全体が計画的に作られていました。例えば、金沢の近江町市場は江戸時代から続く商業の中心地で、新鮮な魚や農産物が取引されていました。こうした市場は、町の活気を象徴する存在です。また、金沢は文化の町でもあります。加賀友禅や金箔といった伝統工芸が発展し、これらの産業が町の経済と文化を支えていました。また、金沢は北国街道をはじめ様々な街道が交差しており、金岩港、大野港などの港もあったため、交易も盛んでした。このように、町は人や物が行き交い、商業や文化が発展する拠点となっているのです。これまでに、村と町について、それぞれの役割や特徴を見てきました。村は、自然と共に暮らし、食料や資源を生み出す場所。町は、人や物が集まり、それを加工流通させ、さらに文化や交流の拠点となる場所でしたね。白川郷と金沢という具体例を通して、村と町がそれぞれ独立して存在するだけでなく、お互いに補完し合いながら地域全体を支えていることが分かりました。日本の村で生産されていた代表的なものと、町で取引されていた代表的なものをリストにしてみました。これらをもとに、町や村の産業を考えてみるのも面白いかもしれませんね。町づくりへの応用。では、
村と町が結びつくことで、どんな変化が起きるのでしょうか？その一つがインフラの整備です。例えば、村で作られた絹糸や火薬の原料が町に運ばれるには、馬や船などの交通手段が必要です。村と町を結ぶ道は、物、人、文化など、様々なものが行き交います。さらに面白いのは、道沿いにできる小さな集落や市場です。村と町を結ぶ道が頻繁に使われるようになると、その途中に休憩所や小規模な商業拠点が生まれます。このような村と町のつながりを、あなたの架空都市にどう活かせるか考えてみましょう。まず、村で生産される特産品と、それを加工、流通させる町の役割を設定します。次に、村と町を結ぶ道を設定します。道の途中に集落や市場が点在する形にすれば、リアルで奥行きのある都市ができます。さらに、道の役割を拡張してみましょう。物流だけでなく、人の移動や文化の交流のための道として描くと、村と町の関係がより深みを増します。別な村からの文化や物資が交差する場所は、交易の拠点として発展します。こうした小さな設定が、都市のユニークさを作っていきます。リアルな都市を作るためのヒントは、役割のつながりを意識することです。村と町の間に物流があり、道が整備され、その道沿いに新たな拠点が生まれる。この連鎖を意識するだけで、都市全体が自然と多様性を持つようになります。そして、村と町同士を結ぶ道は整備されているものの、村と村の間を結ぶ道は整備が遅れることもあります。これは、東京都心と郊外の関係にも言えることで、現代になってもその構造が続く場合があります。架空都市を作る際は、こうした全体のつながりを意識してみてください。一つの町だけを作るときにも、近隣の町、通っている道路や鉄道を先に考えると、想像が膨らみやすいと思います。この動画では、村と町は、それぞれ役割が異なりながらも、結びつくことで互いを補完し合い、地域全体を豊かにしていることを解説しました。次回は、日本の町とは切っても切れない、川をテーマにして解説します。川が、都市の発展にどう影響を与えるのか、一緒に考えていきましょう。他にも取り扱ってほしいテーマや、こんな町に住みたいといった希望があれば、ぜひコメント欄で教えてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。このシリーズでは、シティーズスカイラインなどの都市開発ゲーム、鉄道模型、イラストや漫画など、あらゆる形で日本風の架空都市を作りたい人向けに、リアルな街を作るための Tips をお届けします。この動画に興味を持った方は、ぜひ高評価、チャンネル登録をよろしくお願いします。